物、お差し物なさらないようお支度ください。お出口は左側3番乗り場に到着いたします。終点八坂までのお乗り換え、繰り返しご案内いたします。IR 伊予灘線伊予長浜県伊予松山行き列車は間を渡りまして向かい側ホーム1番乗り場から18時23分6時23分の連絡でございます。特急松山行き満開24号同じく1番乗り場から18時41分6時41分の発車でございます。八幡浜港からフェリーで九州宇都宮別府方面、こちらお客様お乗り換えでございます。今日も JR 四国ご利用くださいましてありがとうございました。終点八幡浜到着でございます。